仙道子歌とは、日本の歌謡曲。仙道子歌の代表的な歌手の一人である、中山歌子1921年1月30日に、民謡、枯れすすきとして、野口宇治郎が作詞、同年に中山新平が作曲した。1922年に、神田春聖堂から、詩集、新作子歌の中で、枯れ棒を解題し、仙道子歌として掲載された。 1923年、飛行機レコードから女優、中山歌子によって、初めて吹き込まれ、その他オリエントレコードから演歌詞の鳥取春陽、田辺正幸、木津豆千代、日東レコードで、高橋銀星などが歌った曲。同年、松竹から池田義信監督、主演、岩田祐吉、栗島澄子で映画化された。この歌の大流行の最中、関東大震災が起こり、 宇城の暗い歌詞、新平の悲しい局長から、この自信を予知していた同様だったのではという説が、ルフした。街道演歌詞の添田ダしシセミボは、俺は、東京の焼け出され、同じお前も焼け出され、どうせ二人は、この世では何も持たない焼け出されという替え歌で歌った。1957年1月東京映画配給の映画、ウジ物語の主題歌として、 森重久也が歌い、大正から戦後の昭和まで、また現代においても、枯れすすきに、人生の哀愁に共感するとしてヒットした流行歌となった。俺は、河原の枯れすすき同じお前も枯れすすき同せ二人は、この世では、花の咲かない枯れすすき、と男女の間柄を歌っている。また、1974年に悪い字の哀愁を持つ曲、昭和枯れすすきが発売され、 翌年の1975年、同名の映画も作られた。なお、先導ータは、秋人上皇が、カラオケの18番としているという。南広志、日本モダニズムの研究思想、生活、文化ブレーン出版、1982年、259から260ページ、ISBN4 から892421081。89 コロンビア大行進昭和30年昭和39年、コロンビアファミリークラブ先導かわいや、天皇家のほっとする素顔、商工会議所法ムつ第165号、ムツ商工会議所、2012年1月1日、6ページ、ありがとうございます。